シアルブラザーズ。イン、サタンの部屋。よっからけはガジル鑑定で9の億やっていくってやつで。フェアリーテールコラボっつうことはよ、俺もスレイヤーになってやるぜ。ドリースレイヤー、サタンドラグニル。さあ今回はガチリ艦隊で金属やっていくぜ。で、1ヶ月前に初の星4号艦隊クリアを全員やったのよ。でも9の号くんとか150本ぐらい上げてんのに、初の星4号クリアが最近っていうのがちょっとまあ面白いんだけど、まあ、今回その2回目のクリアをガチリ艦隊でやっていくってやつで、まあ前回のその前日はアンチブロックあったし、SS がめちゃくちゃ強かったから、まあ、それでも結構難しかったぜ。だって SS が、確定でウサギ倒すから、もうやられる前にやれってチャレンジだから、なかなか危険だったんだけど、まあ、今回こいつは前日と比べて闇属性だし、まあ、パワー型もあるから、まあ、結構いいのかなと思うんだけど、こいつアンチブロックねえのよ。アンチブロックないけど、こいつにはアンチウィンドがある。アンチウィンドがあるってことは機能不適正。ありがとう、サンキュー。ということで、まあ、こいつは、前日より楽なのかなと、まあ、ウサギ倒さない分。そして、こいつの、まあ、さらに魅力が、この SS なんだけど、ちょっと待ってよ。ちょっと説明する前に、ここ集中させて。ここで、まあ、配置してるわけね、これ。3P を。で、この1じゃちょっとずれてるから、この 1P で、ずらすぜ。いけるか、これ。いけ!よし、OK! これが、キーノーク。アンチブロックなしクリアの時に、もう完璧なるこの配置。ここで立ててガッてワンパンすると。でもパワー型でいけるかなって感じはあるんだけど、ちょっと前、やっていきますか。いや、これがよ、本当に、闇属性でしかいけなくて、いける。あーやり直しかよ。マジか。右側のほら、魔導士の右にはめて、カカカカカカカってやって、たまにブロックから出るやつを狙ってもいいんだけど、まあ、それちょっと見栄え悪いからやりたくなくて。で、一応言うと、まあ、このウサギの間にはまってる時に横勘でダメージを出せるんだけど、2、3回殴った後に、ウサギとブロックの間に出ていって、まあ、ブロックで邪魔されて、ウサギしか倒せないという現象があるのよ。まあでもさすがにパワー型だから、2、3回殴って、運が良ければもうちょっと殴って突破できないかなというのを今狙ってみるぜ。まあいけるわけねえんだけど、ちょっと悔しいから。さあ、運命の瞬間。まあいけるわけねえんだけど。パワー！なんかパワー型ってのは関係してるのかな、これもしかして。嘘。ちょっと予定してなかった。ああ、ちょっともう動揺してる。いけるんかい、あれ。で、ちょっと今回のこいつの、まあ、魅力を紹介していくと、まあ、SS が、まあ、一定期間弱点、カウンター、全属性キラーになって、まあ、こいつの、まあ、3つのキラーによって、ボスに殴って、大ダメージを出してやろうってやつなのよ。で、こいつの、まあ、一番の特徴が、まあ、SS であるんだけど、さらにそれを活かしたさらに一番の特徴が、2番目の1番、まあ、1番でいいや、さっきの、まあ、どうでもいいけど、1番の特徴が、この友情コンボのチップ層。これがマジでやべえのよ。一定期間弱点、カウンター、全属性キラー持った状態のこの SS じゃない、この SS 強化された最強のチップ層が、この9の奥では発動しません。意味がねえ。9の奥は友情もクソもねえから発動しねえ。今回のこのこいつの一番の魅力が発動しねえ状態で戦おうぜ。ちょ、興奮しすぎ。まだまだ余裕ある。で、一体いい感じにはめ込んでるから、これはかなり、いい状況で、まあ地道に削って弱点が下に来たら、まあ、ラッキーという感じで、まああと5ターンもあれば次弱点来なくてもいけるだろう。オッケーオッケー、いい感じ。あと4ターンであれを削りきる。さあ全く意味がねえ。うわ、しびれた。弱点来ねえな。
なんかよくあるな、これアンチブロック艦隊行った時にもう結構下に弱点来るのね。で、次が右側、左側行くぜ。これは取るしかねえ剣は。ちょっと申し訳ねえけど、ジュルヤー、どう？さあ次、ここがマジで怖い。入れ板とか、今回体力が9万ないのよ。ということは3個拾ったら負け。まあパワー型が有利の点は、まあ、9の子は早すぎると、まあ、入れ板の可能性上がるし、まあ、かなり怖いのね。でもこいつはそんな心配ねえ。オベロンと一緒、わっしょい。で次がこれで上がってみたいなね、ハマると、あー仕方ねえ。おいおいおい、ちょっとえ、ウサギのターン数見てなかった。え、何ターン持つのこれ。ちょっと入れない、やばい。ちょっとこんな順調で来たのに、ここでこんなミスないって。マッチ決めるわ、そこでウサギの玉で。体力が24000、あ、24,504か。縦勘で行った場合、これ、左拾うよな、さすがに。もうここに置いとくわ。どうしよう。アンチブロックねえから、右側にはまった場合、倒しきれず出てくる可能性がある。そしたら負け。あのブーツ。片方しかねえけど、ブーツ。どっちの足に履いて走るのかわからねえけど。SS を使って出た場合でもあれに頼るしかねえ。いや、ほらほらほら、 SS 使ってあれだぜ。ああ、嘘、何それ、ちょっと、ああ、このパワー、アンチブロックねえやつで、ここやり直しはマジきついからよ。あそこはまたステージにはめ込むの。よっしゃ、ボス戦やっていこうぜ。よし、弱点になった。これ多分 SS 使えば一本持っていける可能性ある。さあ行ってこい。いや、なんで、いや、なんで、さっきからなんかおかしい、さっきからなんかおかしいって。なんかブリーチコラボみたいになってるしよ、あれ。いつも思うけど、とりあえずこいつ倒す。相変わらずチップ数は出ねえ、寂しすぎる。一番の特徴封じられる。ここ倒す。うわ、ちょ、そこに行くなって。おい、ふざけんな。マジで今回なんかおかしいぞ、おい。ちょ、ずらすよ。危ねえな、おい。まあ、こっちの方が楽しいわ。こういう風なハプニング起こる方が楽しいわ。キノクは。はい、全然買えません。まあその分よ、闇属性だからミスると一瞬で死ぬから。これデスステップとかも食らったらもうやばいしな。あれはまあ無属性だけど。さあこんな感じで地道に削って、まあ、倒していくぜ。さあめっちゃ抱えて、うわ、体来た、片方しかないブーツ。ほらもう弱点がよ、上来てよ、うっすら降りて殴っていくぜ。うわわわわ、やめてよ、次デスステップなんだからよ、マジで。 1B か、次ずらしていこうか。これマジ怖いからよ。 OK、 弱点はつけてね。さあ来いや、食らわね。ちょっとマジ弱点下すぎん。あ、でもさっき上だったか。文句は言えねえ。おれやれやれ、いいよいいよ、この削り。9の子は一番焦っちゃダメ。9の子の極意は焦らずゆっくり。このパワーだがチャンスは逃しちゃダメ。オラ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 、オッケー。でこれ次のステージに備えて右側に配置するぜ。右側に配置することでボスを殴りやすくする。ちょっとこれ剣取らなきゃならねえな、これは。右側に配置する以上取るよ。ちょっとごめんよ、これ
で、あの2番と3番がいい感じに配置できてる。そして、この次の 1P で、まあ、確実に、突破したかったけど、砂時計欲しい。砂時計欲しい。砂時計も取ってよ、ボスも倒す。両方やらなくちゃならねえっていうのが、なんとかんとかだな。おりゃ!はい!嘘!砂時計の誘惑。あの 3P ブロッピー乗ってんのかな次で。とりあえずずらしたくねえけど怖いわ。しかもこれちょっと入れ番しそう。なんかこれよくこういう時負けねえこれ。もういいや。ああよかった。奇跡じゃないあれ3番ずらさなかったの。ボスが結構早めに撤退したな。いやーこれ乗ってねえから魔導士倒すわ。これ倒しきれるかな。 OK で 1P がいい感じに乗ってマッチを狙うけどマッチは今回やらないけど本当ボスにパンパンしたらあれだから。おっこれ見とけよ。めマジ強いからマジ強いから見とけ。さあ行ってこい。このパワーブー今この一瞬だけホベロン越え。上に止まってダメークス。やばいなこれ。ラスゲ誰も上に配置できてねえ。うわ早く行き過ぎだ。上配置やってない。とりあえず SS はまあ継続されるから使っとくか。使ってこいつハマって倒しとく。さあ行ってこい。オッケー。ちょっと待って。俺なんで今俺 SS 使ったんだこれ。ちょっと待って。なんで俺 SS 使ったの今。歌おうすけど。いや、これかなり俺ちょっとイカれてるわ今。俺なんで俺今 SS 使ったの俺。全く意味なくね。うわこれ負けたらマジ悔しい。これ負けたらマジ悔しいぞ。なぜ今俺 SS 使ったんだあれ。1P のあれ。全く意味ねえよな。全く意味がねえっていつも言うけど。さあ、ここ弱点ついてダメージ出していくぜ。いや、強いな。全然弱点つけてもっと薄くてよかった。こっからはもう下に弱点来た時にもう逃さず弱点ついてダメージ出していくか、まあ、ボスの右足、左足をちゃんと狙ってダメージを出していくという戦法なんだけど、まあ、一応魔導士倒していこうぜ。オッケー、いい感じ。こんな感じで地道に魔導士を倒して、まあ、そっからゆっくりとボスを削っていこうじゃないか。で、狙えたらあの足元の、まあ、弱点、どこでマッチも狙えるし。まあ、やたらと剣うまくな。オッケー!いい感じ!そして、誰も踏まねえデスステップ、優しいデスステップ来るから、まあ、そこは全然大丈夫。でも一応万が一があるから回復はしとこう。まあどうせ剣取るからもう先取っとくけどこれは危険すぎる。これで一旦右行ってダメージ出してくさい。行ってこい。オッケー、いいダメージ。これで十分。これあと7回繰り返せば十分ダメージだもんな。これで、同じように削っていくけど弱点は下に来ねえ。だから、同じ感じで OK。で、ここのステージはウサギ結構めり込んでるから、まあ、全然大丈夫。はい、全く意味ありません。おっ!ああ、いけるこれ。よし、OK! いや、これでも2回つけねえんなら横勘とかの方がいい。ああでも一回作るのと同じぐらいのダメージなのか。すごい長期戦これ。さあマッチ狙うぜここで。はい失敗。そして上行って降りてきてもう一回ポポポポン。オッケー。このパワー。勝ったな。あと2ターンこれはもらった。
さあ、行け。オッケー。長かった。めっちゃ長かった。いや、でも結構これは楽しいチャレンジだったな。うわ、これまたやりて。ちょっと、もう一回クリアしてくる、後で。これ。よかったらみんなも試しあれ。いいからそこに並べ。俺が焼き寄せやるからよ。夜勤がかわいい。契約完了。勝手に契約すんじゃねえよ。今宵もご来場サンキューな。みんなの力が炎に変わる。これが七炎竜の力だー。